あなたは最近、心から笑ったことがあるだろうか。朝から晩まで働き、気を使い、焦りと不安に追われる毎日。気づけば、鏡の中の自分がとても疲れて見える。その原因の一つが、笑顔の消失だ。笑わない日々は、心を曇らせ、人との関係にも重たい影を落とす。だが、仏教にはこうある。笑顔は慈悲の始まりであり、微笑は最も小さな伏せである。つまり笑顔は他者への優しさであり、自分を整える修行でもあるのだ。今回は現代を生き抜くあなたに必要な笑顔の力を深く語っていこう。その一つの笑みが心と人間関係、そして世界を柔らかく変えていくだろう。第一章、笑顔の力は馬鹿にできない。あなたが誰かとすれ違ったとき、相手が笑顔で会釈をしたら、それだけで心が少し和らぐことはないだろうか。逆に、無表情や不機嫌な顔を見ると、無意識に緊張し、距離を置きたくなるものだ。笑顔は、最も簡単で、最も影響力のあるコミュニケーションなのだ。心理学では、ミラーニューロンという仕組みによって、笑顔は伝染し、見るだけで脳が安心、幸福の反応を起こすとされている。そして、仏教にも笑顔の力を肯定する知恵がある。例えば、少年、サティという実践は、今この瞬間に心を止め、目の前の相手にしっかりと向き合うこと。その時自然に現れる穏やかな表情は、まさに微笑そのものなのだ。さらに、シムリュウ心の一つ、慈しみ、メッタは、すべての存在に幸福を願う心を意味する。この慈しみの心は、激しい言葉よりも柔らかな微笑として現れる。その笑顔には、私はあなたを攻撃しません、という非暴力の波動が込められている。笑顔は、仏教において、不正、ダーナでもある。伏せは金銭だけではない。優しい言葉、温かい態度、そして笑顔もまた立派な施しなのだ。自分が与えたものは、必ず形を変えて自分に返ってくる。それが仏教の因果の法則である。また、瞑想が深まった時に自然と生まれる微笑もある。サマパッティ、正しい集中の境地に至った者は、静かな喜びに満たされ、表情が柔らかくなる。それは無理に作る笑顔ではなく、心の奥からにじみ出る。内側の安らぎが外に現れた、仏性の現れなのだ。現代に生きるあなたたちは、つい外側の成果や印象ばかりを気にしてしまう。だが、本当に人の心を動かすのは、内側からにじむ温かさだ。笑顔はその象徴である。ある時、弟子が私に尋ねた。どうすれば人に好かれ、良い関係を築けますか。私は静かに微笑み、こう言った。まず自らの心を整えなさい。その姿が、すでに答えである。相手の態度を変えることはできない。だが、自分が笑顔で接すれば、世界は少しずつ柔らかくなる。その一歩が、仏の知恵に触れる入り口でもあるのだ。第二章、微笑は慈悲の入り口である。仏教の教えにおいて、最も重要な実践の一つが、慈悲である。その中でも、慈しみとは、相手の幸せを願う心。悲とは、相手の苦しみを理解し、寄り添おうとする心。この二つの心が揃って初めて、真の優しさが育まれるのだ。そしてこの慈悲の最初の現れこそが、微笑である。それは何も語らなくとも、相手を受け入れているという意思表示。私はあなたに敵意を持っていません。と伝える、非暴力のシグナルなのだ。私は、
多くの弟子や在家信者に会うとき、穏やかな微笑を持って迎えた。あるとき、弟子の一人が不満げな表情で語った。人の心がわからず、うまく関係が築けません。と、私は彼にこう言った。まず、お前の顔を和らげなさい。顔が変われば、心も変わる。心が変われば、相手との関係も変わるであろう。現代のあなたたちは、言葉で正しさを主張しがちだが、本当に人の心に届くのは、理屈ではなく、安心なのだ。その安心は、たった一つの微笑によって伝わることもある。また仏教では、微笑は、不正でもある。伏せとは何かを与えることだが、それは金品だけではない。無罪の七性の一つに、和願越直性がある。これは、優しい笑顔や穏やかな表情を与える施しという意味である。つまり、お金がなくても、何かを持っていなくても、笑顔一つで、誰かの心を癒し、徳を積むことができる。それが仏教の教える真の慈悲なのだ。さらに、笑顔は相手の波動を整えるだけでなく、自分自身の心も穏やかにする。笑顔を作ると脳が、今、安心している、と認識し、ストレスを軽減し、心を安定させるという効果もある。微笑とは、言葉を超えた知恵の表現である。それは、誰もが持てる仏性の現れであり、相手と心をつなぐ最初の架け橋でもある。誰かと向き合うとき、もし迷ったなら、まずは笑顔を差し出してみなさい。それが、慈悲の第一歩となるだろう。第三章、笑顔が引き寄せる縁。仏教では、すべての出来事には原因がある、と説く。この法則を、因果、と言い、縁によってその結果が現れる。つまり、あなたが今どのような縁に囲まれているかは、過去にあなたがまいた原因の結果なのだ。では、笑顔はどんな因果を生むのだろうか。笑顔は見た者の心を和らげ、相手の言葉や態度を穏やかにする力を持っている。例えば、道で目が合った時にニコッと微笑まれると、それだけでその一日が優しいものに感じられることがある。そして、それは相手だけでなく、自分自身の内面にも大きな影響を与えている。笑顔で過ごす人は、自分の心の波動を高め、そのエネルギーが周囲に伝わり、やがて似た波動の人を引き寄せていく。これは現代でいう引き寄せの法則にも似ているが、仏教ではそれをもっと因果と縁起の視点で捉える。つまり、笑顔を向けるという行為が原因となり、温かな関係や思いやりのある出会いという結果を引き寄せるのだ。逆に、怒りや不機嫌、皮肉や無関心の表情は、相手に警戒や拒絶の波動を生む。その瞬間、悪因が生まれ、人間関係の摩擦や孤立という悪化を生み出す土壌になる。仏教では、豪雨は行動だけでなく、言葉や思考、そして表情も含まれるとされる。つまり、あなたの顔つき一つが未来の運命を作っているということなのだ。さらに、笑顔は、縁をつなぐ接着剤でもある。誰かとの出会い、偶然の会話、何気ない関係。そのすべてにおいて、笑顔があるかないかで、その後の発展がまるで変わってくる。善因善果、悪因悪化。笑顔は良き良しとして、良縁を生み出す力を持っている。だからこそ、日々の些細な場面で、意識的に笑顔を選ぶことが大切なのだ。ある老僧がこんな言葉を残した。笑っていなさい。あなたが微笑めば、仏が微笑み返してくださる。その意味は、あなたの出す波動が、
世界にそのまま帰ってくるという真理である。もしあなたが今、孤独を感じているなら、まず自分の表情に気づいてみなさい。誰もいない部屋であっても、笑ってみなさい。その波動は静かに、しかし確実に、次の新しい縁を引き寄せる。それがあなたの人生を、想像以上に優しく変えていくのだ。そして忘れてはならないのは、あなたが笑えば、笑顔があなたを呼び返す、ということ。それが因果の真理であり、仏教の生きた知恵なのだ。第4章、自分が整えば他人も変わる。人間関係において、相手を変えようとする努力は多くの場合、報われない。なぜなら、相手を変えることはできないからだ。だが、一つだけ確実にできることがある。それは、自分自身の心と態度を整えること。仏教には、自他不二という教えがある。これは、自分と他人は本質的に分かれていないという意味だ。自分の心の在り方が、そのまま他者との関係に映し出されるという知恵である。もしあなたが穏やかな心で笑顔を向ければ、その波動は相手に届き、場の空気が和らぐ。逆に、苛立ちや不安を抱えていれば、そのエネルギーが無言のうちに周囲へ伝播し、関係を硬直させてしまう。この心の波動は目には見えないが、確実に人と人との間に影響を及ぼしている。例えば、ある人のそばにいると安心するという感覚。それは、その人が発している穏やかな波動のなせる技なのだ。では、どうすればそのような波動を発することができるのか。第一に、自分の機嫌を自分で取ること。誰かの言葉や態度に左右されず、自分の呼吸を整え、姿勢を正し、表情を和らげることから始めよう。それが自他不二の最初の実践となる。第二に、感情の反応を少しだけ遅らせること。怒りや焦りに飲み込まれる前に、一呼吸置いて、今、自分はどんなエネルギーを放っているか、と気づく習慣を持つのだ。第三に、他人を自分と同じ、苦を持つ存在、として見ること。仏教には、無分別知、という概念がある。これは、善悪や優劣の判断を手放し、すべての存在が同じく苦しみの中にいることを理解する知恵である。そして第四に、毎日の中で小さな笑顔を積み重ねること。それは相手のためではなく、まず自分の波動を整えるためだ。静かに、しかし確実に周囲が変わっていくことを、あなたはある日、ふと実感するだろう。人間関係を変えたければ、まず自分の波動を変えなさい。笑顔はその波動を最も穏やかに、最も強く伝える手段である。あなたが整えば、他人も変わる。それは奇跡ではなく、仏教の深い因縁の理に基づく必然なのだ。第5章、無常を笑え。悩みが尽きないと感じる日がある。将来への不安、人間関係のもつれ、自分への失望。そうした思いに押しつぶされそうになることは、誰にでもある。だが、そのすべてに共通していることが一つある。それはいつか必ず過ぎ去るということだ。仏教では諸行無常という言葉がある。すべてのものは変化し、止まることがないという教えだ。どんなに苦しい状況も、どんなに辛い感情も、やがて形を変え、流れていく。それを知っているだけで、人は少しだけ軽くなれる。今、辛い。でも、これは永遠には続かない。そう思えた瞬間、心に隙間ができ、呼吸がしやすくなる。私もまた、無常を悟りの鍵とした。形あるものは必ず壊れる。その事実に目を背けるのではなく、真正面から受け入れ、そこにこそ自由があると説いた。
だから私はこう言いたい。不安を感じたら、悩みに押しつぶされそうになったら、一度笑いなさい。そんなに深刻になるなよ、と自分に声をかけるように、ふっと口元を緩めてみなさい。笑ってしまえば、心は不思議と軽くなる。それは問題が解決するわけではない。だが、あなたの見え方が変わるのだ。そして、見え方が変われば、感じ方も選び方も変わる。仏教では、執着を手放すことが下脱の鍵とされている。多くの苦しみは、こうでなければ、という思いに縛られることから始まる。だが、無常を理解すれば、今の状態にしがみつく理由はなくなる。すべては変わる。だからこそ笑えるのだ。こんな日もあるさ。まあ、いいか。そうつぶやける心の余白こそが、仏教の知恵であり、真の強さなのだ。ある弟子が、私はいつも不安で、夜が怖いのです。と打ち明けたとき、私はただ、静かに笑った。それもまた過ぎていく。と、あなたが今、夜中に不安で眠れないのなら、その布団の中で、少しだけ笑ってみなさい。誰も見ていないなら、鏡の前で口角を上げてみなさい。それが、苦しみを超えてゆく小さな革命の始まりとなる。無常を嘆くな、無常を笑え。それが、人生を自由にする一番優しい道なのだ。第六章、怒りや不機嫌は破壊である。人は誰しも怒りを感じる。理不尽な扱いを受けたとき、理解されないとき、心を傷つけられたとき、その感情は確かに正当なものかもしれない。だが、怒りはその正当さと引き換えに、あなた自身の心と関係を静かに壊していく。仏教では、貪、瞋、痴の三毒を人を苦しめる根本原因とする。その中でも、瞋は怒り、憎しみ、不満のエネルギーだ。この毒が心にあるとき、言葉は鋭くなり、顔はこわばり、周囲に警戒と緊張をもたらす。そしてその波動は自分にも返ってくる。怒るたびに自分自身が一番疲れ果ててしまうのだ。あるとき、弟子が私に尋ねた。怒りが抑えられません。どうすればいいですか。私は静かにこう言った。怒りを手放すには、まず、怒っている自分に気づきなさい。気づくだけで、感情は少し離れて見えるようになる。そしてその瞬間、怒りはあなたの支配者ではなくなる。もう一つ、怒りを溶かす方法がある。それは、笑顔だ。もちろん、怒っている時に笑うのは難しい。だが、ほんの少し口角を上げるだけで、脳は、今、自分は穏やかでいる、と錯覚を起こす。その錯覚が、次第に本当の穏やかさを呼び起こすのだ。仏教では、ニンニクという修行がある。これは、他者の否定や攻撃を受けても、穏やかに受け止め、心を乱さないこと。それは弱さではなく、最も強い精神力の証である。怒りは破壊するが、笑顔は癒す。不機嫌は人を遠ざけるが、笑顔は関係を結び直す。あなたの一瞬の表情が、周囲の空気を決め、人間関係の未来を作る。職場での些細な誤解、家族との口論、通勤中の苛立ち。どれも、あなたの表情一つで流れが変わるかもしれない。今この瞬間、顔を緩めてみなさい。深呼吸して、ゆっくりと笑顔を作ってみなさい。大丈夫。あなたの中には怒りよりも強いものがある。それは、笑ってやり過ごす力だ。不安な時も、苛立つ時も、あなたの中にはいつだって、仏の笑みが眠っている。
その笑みを思い出しなさい。それがあなたと世界を救う最初の光になるのだ。いかがでしたか？私たちは毎日、知らず知らずのうちに、表情を曇らせ、心を固くして生きています。けれど、そんな日常にこそ、一瞬の笑顔が、思いがけない優しさや癒しをもたらします。この動画が、あなたの毎日に少しでも安心と希望をもたらし、そして笑顔でいられる時間が増えることを心より願っております。もし今日のお話が皆様の人生に新しい気づきや励みを与えるものでしたら、コメント欄に笑いを、また改善点やご意見がありましたら、0をお書きください。いいね、ボタンとチャンネル登録していただけると、とても励みになるので、ぜひよろしくお願いします。今後も様々なブッダの知恵を配信していきますので、通知をオンにして次回の配信をお見逃しなきようお願いいたします。本日はご視聴いただき、誠にありがとうございました。